常に話してることなんですけど、自分が完璧だと思ったら終わりだなっていう話をしてて、やればやるほど実績を積めば積むほど人から物をあまり言われなくなるんですね。なんかこう、指摘されたりだとかっていうのを純粋にそれが羨ましいというか、でも常に客観視はしなきゃなとは思いますね。でも客観視って難しいですよね。自分はこういう性格だと思ってても人から見てるとやっぱり違ったりだとか、お芝居もそうでこういう風に映ってるだろうなって計算しながらやる部分もあれば、もうカメラなんてスタッフさんなんていないと思う状況下でやらなきゃいけなかったりもするので、ある意味そこは客観視しなくていいのかなとか、結構だから考えるようにはしてますね。難しいなっていつも思ってます。でも簡単だったら多分こんなにのめり込んでないんだろうなとも思ってて、難しいし全然クリアできない、もっともっとやれるのになっていうその悔しさをバネにしてる部分はありますかね。